もう1試合だけいきますか。あ、すいません、ラスト1試合。じゃあラスト1試合、さあ対戦相手が確定したぞ。いや、これは勝てますよ。ただ僕の打率が1割8分6厘しかなかったおかしいな。さあ次で決められるか。あー、こりゃでかいぞ。ちゅうー、カットマンへ送る。あー、入れやー、ほんまに。バレンティン受け、バレンティン。そしてバッターボックスはバレンティン。打ちました。ボテボテのセカンドゴロ。セカンドこれは守備範囲内、アウト。スリーアウトチェンジ。一番バレンティンとかにしてる人結構いますよね。もうやっぱり用意ドンでバーンってホームラン狙ってるっていうか。ノーは初球は、はい、やっとやっとこれよかった。あー、ほっとした。もう一本いけ、ボア。これから2球目。ボア、ボア2打席連発。いかない、いかない。クソ、ボア。完全試合まであと1人ですからね。それはさすがに亀井ここ変えるんでしょうね。ボアがいたんか、忘れてた。こっちもボア守備固め変えなきゃ。あと1球。いやー、完全試合達成してしまった。いや、やっぱりね、みんな真剣にやってると思うんでね、なかなかね、強敵は多いですけどね、手応え的にはいけるんじゃないかなと。もうピッチングに関してはね、やっぱり配球もそうですし、投げ方もそうですし、やっぱりもう自分の経験値ってものがあるんで、あとはね、うまく盗塁決めてなんとか点取れるように頑張りたいです。今までもね、僕も大学入る時なんてプロなんか入れるわけないとみんなに言われながらも、やっぱドラフトかかってるので、諦めたらね、そこで試合終了になってしまいますんで、諦めずにプロになれるように頑張りたいと思います。必ずプロテスト合格して NPB とE ベースボールの両方のプロになれるように頑張ります。はい。もう家でも嫁さんに冷たい目で見られながらずっと部屋こもってゲームやってますからね。